は歌を歌いながら楽しく種をまきました。芽が出て双葉も揺れながら一緒に歌を歌いました。嬉しくなったてんでんはいとこに種を届けました。植木鉢に向かって太鼓を叩くと芽が出て双葉は踊り始めました。種を抱えてお隣のおばあちゃんのお家に行くと、すでにおばあちゃんは植木鉢を用意していました。おばあちゃんが優しく話しかけると、芽が出て双葉がやはり優しく返事をしました。種を抱えておばあちゃんは弟を訪ねていきました。芽なんか出ないさ。確かめなけりゃわからないでしょ。すぐに芽が出て元気よく双葉が大声で言いました。日向に置いてよ。お水もちょうだい。毎日歌も歌ってね。わしによく似た元気な芽が出た。不思議な種だよ。まいてごらん。人から人に種が渡り、それぞれに花が咲きました。てんでんの友達がやってきました。素晴らしい種の話を聞いて。てんでんはとても喜びました。初めて芽が出た時よりもずっと嬉しい気持ちでした。